本題に入る。ラミリス、一体どうしたんだ。話は聞かせてもらったわ。この国テンペストは滅亡する。なんだって。そう、滅亡。ちょっと何をするだ。私の全魔力をもってしても逃げ出せない。リムル様、このふざけたハムシにどのような処分を下しましょう。何を、何なのよ。一応魔王なんだけどな。それこいつただものじゃないわね。リムル殿、その妖精は。ああ、ラミリスっていう知り合いで、あんななりだけど一応魔王らしいよ。魔王。これでも私はね、10大魔王中最強と恐れられているんだからね。へえ。ちょ、あんたもっと驚きなさいよ。迷宮妖精のラミリスとは私のことなんだけど、なんでそんなにあさりとした反応なわけ。いや、その暴風竜の復活で驚きすぎて、もう驚き疲れたというか、なんというか。はあ、暴風竜？ベルドラが復活したですって。なわけないでしょ。ベルドラは昔私がワンパンで沈めてやったからね。口ほどにもないやつだったわよ。あいつの時代はとっくに終わったってわけ。恐怖するならあんなそよ風竜じゃなくて私を恐れる山がいいのさ。ベルドラ、悪いけどこの子の相手してやってくれる？ベルドラ、あとは任せた。